逆さにしてでヒュッとこういってでこの下の方を叩くとこの空洞のボールが砂の上の方に出てくると思うんです。出てこない。あ、このこの状態がその砂が絡み合った通常の地盤の状態ということで、それをこうやってこうしたとき、ここで振動を与えると、その見えなかったその青いボールのようなものがぐーっと下から浮き上がってくるんですね。これがその液状化現象というか、その重い土が沈んで軽い仮にこれ形違いますけどマンホールだと思って中空洞のマンホールが揺られることによって下から浮き上がって砂と砂自体も汚れるらしくてあまりならない。だからあまり人工のこれは実際の模型でいうと50分の1の縮尺ですから、それから50分の1で実際はこんなにしてる。これからこの境界がこっちから右側がですね、うちの新潟議長で設計しているで、こっからこっちは、信濃川下流銀石、県の国が右側、左側がこうで、ちょうどその斜めの部分で地面が出されている。周期は規則
基礎コア、今までは基礎コアとか斜め基礎コアとかって言ってますね。で、今3回目に起こしてるのは多方向で、なおかつ不規則なので、波高も周期もバラバラだで、これが実際の西海岸で海に行った時に皆さんが見られるイメージのこんなに、それが高いか低いか、実際の海はこんなようなものです。
い灯台